たの採点を始めましょう。時は来ました。星の輝きを頼ってくれたわ。そこなかなかどうかしら。威勢だけは良い。なかなかよろしいですよ。マスター、採点を下しましょう。採点を下します。これはあなたの全の軽さ、そしてあなたの罪の重さ。さあ、覚悟はできて、クストテンマリム。あっけないことどうかしら。なかなかよろしいですよ。お願い、メスラムサイヤ。霊界の守りを知りなさい。いでよ、灼熱神殿。これが私のクルキガルイルカルだ。どうかしら。時は来ました。星の輝きをここに。我が天秤よ、手伝います。どうかしら。はい、なんのそうよ風のごとくそうしますね。刺激。どうかしら。さあ、星の声を聞きなさい。採点を下します。これはあなたの全の軽さ、そしてあなたの罪の重さ。さあ、覚悟はできて、クストテンマリム。なわきゃなかなかよろしく。どうかしら。やるのなかなかよろしいですよ。なかなかどうかしら。終わらせましょう。天の裁き、星の正義をここに。そうよ。任せなさい。頼ってくれたわよ。我々が、いえ、私がリードしています。通れないってば。そうしますよ。マスター、採点を下しましょう。採点を下します。これはあなたの全の軽さ、そしてあなたの罪の重さ。さあ、覚悟はできて、クストテンマリム。華麗に活躍しますわよ。攻めますわよ。切り刻むね。なんて万有なのかしら。なかなかよろしく。どうかしら。裁定は正しく下されました。